ケラオへの思い、ユリアへの思いが生きている。天地を砕く剛健も、この一握りの心を砕くことはできぬ。お前の強さは、愛を捨てた者と、心に愛を刻みつけた者との違いと。その心に愛を刻みつけたのだと。言えぬ。それだけは死んでも言えぬ。愛を帯びるなど、我が剣には恥辱。見せようぞ、世紀末覇者ラオウの死に様を。我が剣にはもはやお前を砕く力など残っておらぬことを今こそ悟った。お前は熾烈なる友との戦いの中で生と死の狭間を見切ったのだと。友か、俺には友と呼べる男は時しかいなかった。見事だ弟よ。兄さん。ケン、ユリアさんが生きている。行け。ユリア、お前の命はあと数年は持とう。残る余生、ケンシロウと二人静かに幸せに暮らせ。さらばだケンシロウ、俺もまた天へ、時のもとへ帰ろう。このラオウ、天へ帰るに人の手は借りぬ。我が生涯に一片の悔いなし。この暴力の荒野も恐怖によって統治するより術はなかった。しかし恐怖による統治に真の安らぎはありません。統一を果たしたラオウは自分が愛を持つ者に倒され取って代わられることを願っていたのでは。私にはそんな気がしてなりません。ラオウよ、時と共に眠れ。俺はあなたの生き様を胸に北斗神拳伝承者として生きていこう。大
ないって約束したでしょ、リン。でもいつか、いつかきっとケンは帰ってくる。きっと。